はいどうも皆さんこんにちは、イサフトです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はシーモア実際に使った性能レビューやっていきたいと思います。かなり良き評価をもらったんじゃないかなと思う NV 化。この子の最大の魅力はなんといってもスーパー LB FFBE 初の闇属性の召喚魔法アタッカーとして実装されました。威力は9000となっています。まあアニマといえば、あ逆だね、シーモアといえばアニマ、アニマといえば闇ということで、まあ、闇属性の召喚魔法アタッカーというのは想像には固くなかったですけど、僕は出てきませんでした。まあその他ね、シーモアのいいところをご紹介していきましょう。まずこの子ね、素晴らしい点がありまして、こちらですよ、パーティー内の幻獣を全て使えると。さらにアニマ召喚時、味方のエリアに 30% の闇属性物理魔法のダメージアップエリアを展開できます。まあ残念ながら自分の召喚のその他ダメージには影響しませんが、まあ、本当に魔人フィーナ、武神三系魔人フィーナ、そしてユーナ以外に初のエリア展開ができるキャラクターとなってます。これは素晴らしい点でしょ。で、もうちょいね、惜しい点で言うと、攻撃、戦うの効果が変化して、味方全体に特定のアビリティの威力アップなんだよ。これね、マジ召喚ダメージ上がるじゃんって思ったんだけど、アビリティだから、LB じゃないんだよね。ここがちょっと惜しいなと思ってしまいました。あとは、まあ、これもね、結構良かった。魔法ダメージ、魔法カバウを持っていて、先制カバウね。さらに味方全体に闇の 200% バフ、でかくない？で、もう一個言うと、片手持ちアタッカーで、チェインの上限アップ 100% になりましたので、不滅を1個採用できるような形となりました。で、2突で回線の破棄と、あとは自分の LB6000 回復あるので、まあ、変な話、2突以上だったら、LB レベル上げなくても別にいいんじゃないかなと思いました。ただ LB に関しては魔法の無属性だから使うことはまあほぼないかなと思います。その他シーモアのいいところで言うと、もういろいろ妨害もできるし魔防もできるし魔法アタッカーでもあると。これは結構いいんじゃないかなと思いました。ただね、もう残念なところが言うと、闇のデバフが欲しかった。そこがあればね、なお良かったんじゃないかなと思った。50% じゃちょっとお話にならないよねと。っていうところが残念だった。アビリティ覚醒を見たんだけど、それでもね、闇の何デバフに関してはあんまり威力変わんないんだよね、これ。これ見ていくと、闇ダイスがプラス 10% だから、なんらね、意味はないんだよね。これが 100% だったらでかいんだけど、全然変わりませんでしたと。いやー、そこがね、ちょっと残念よ。闇のデバフがね、ちょっと豊富だったら良かったのになと思いました。じゃ、早速ね、シーモア使っていきたいと思います。もうね、ハジテンがいる時点で、あいつに行くなと、察しのいい方ならわかるんじゃないかなと思います。そうです、この敵です。はい、ということで、みんな大好き、サンドウォームのところにやってまいりました。マジこいつ大好きよ。じゃ、早速ね、やっていきましょう。まずは、シーモアの装備紹介。これ結構ね、最適装備に近いんじゃないかなと思いました。まずは、魔力7040となってます。装備はこんな感じ。自身のスパトラ、そして、アビリティ倍率、ブグ倍率、LB はマックス。幻獣召喚ともに295といった装備構成とアビリティ構成になっております。ビジョンカードは強襲ダークレイン。かなりいい装備じゃない？まあ、ちょっとあと 5% 欲しいところだけど、全然悪くないんじゃないかなと思います。じゃ、早速ね、やっていきましょう。まず、シンはやることないから、やることなくないんだよ。こいつは先制で魔法カバー発動しちゃうから、ちょっとね、一旦魔人フィーナでそれを消していきましょう。ダーガとデスペガ。そしたら、発動したらすぐターゲットにして、自身についた魔法のデバフ、魔法のカバーを消していく。そしたら、端戦、防御、ユーナは、LB 使って、召喚の LB 威力加算3000をやっていきたいと思います。ライトニングは ATB チャージ使っていきましょう。まあ、すぐね、精神の 90% デバフ入れられるようにとなってます。あとは、ライトにダークネスオールダウン入れて、闇のデバフできるようにしてあります。やっぱシーモア欲しかったかな？ダメージ前に闇デバフ、130とは言わないけど、120は持ってて欲しかったかなと思いました。じゃあ、そしたら2ターン目やっていきましょう。2ターン目はさっきと変わらず、シーモアは、ま、やることがないんで、せっかくならね、ちょっとアニマ召喚していきましょう。で、端戦戦う。で、ライトニングはここで、
さっき言ったダークネスオールダウン闇の 130% のデバフを入れていきましょう。イーナは防御、ユーナはここで、あれだね、祈り子の祝福をやって召喚の LB 威力加算の3000入れていきたいと思います。なので現在シーモアの LB の威力は1万5000へと上昇したというような形になってます。さあ、まあユーナでね、簡単にサンドウォームカンストを出すことができましたが、シーモアは一体どんくらいダメージを出せるのか見ていきたいと思います。今回4ターンでやっていくから、ちょっと適当に殴るで、そしたらハリマンボン使うで、ユーナは杖のデバフをせっかくなら入れていきましょう。ライトニング精神の 90% のデバフ入れていきたいと思います。これで、準備がすべて整いましたので、嘘魔人フィーナのあれだね、スーパー LB があるね。でラスト敵の攻撃をすべて、回避と分身で、しのいでいきたいと思います。じゃあラスト4ターン目やっていきましょう。ただシーモアのスーパー LB は3ヒットというね、かなりちょっと難しいヒット数になっているので、タイミングだけ見計らってやっていきたいと思います。魔人フィーナスーパー LB を使ってステータスの 400LB300 闇の 45% の威力アップをしていきます。そしたら、ユーナ、もちろんですね、上撃水流チェーンをやっていきましょう。で、例のごとくユーナとライトニングの武器は闇属性の武器、そして闇以外がついたポネのスパトラで、ライトニングの方ももちろん、ポネの装備と闇属性の武器という形になっております。じゃあ早速やっていきましょう。で、タイミングとしてはトーン1、2で、この2人を押すと、まあ、ぴったしいい感じでチェーンでダメージが入るといった感じになってます。あー、ちょっと低いか。ラスト60見えたけど、それまでか、2発で半分だから、だいたい80手前ぐらい、あ、そうだね、79というダメージになりました。いや、でもまあまあまあいい火力してんじゃない。養殖炎、あ、でも貫突でこのダメージかってなるとちょっと物足りないね。ということで、まあ闇属性の召喚魔法アタッカーとして実装されましたが、火力は現環境だとちょっと物足りないかなといった印象になりました。まあ皆さんもぜひシーモアで遊んでみてはいかがでしょうか。最後までご視聴ありがとうございます。また次回の動画よろしくお願いします。それじゃあまたねー。